注文いただきました。毎度あり。眠い眠い。今は大学の近くで一人暮らしをしているという佐藤君のお宅へお邪魔。眠い。恒例の冷蔵活躍。おっといた。今ブーしたブーした。待て。こっちが量多いから待って。よし。よし。あ、これでおしまい。いくよ。
しまい。